タンド上、プール向かい右側のロッキースタジアムへの連絡通路がございます。ぜひご利用ください。繰り返しお客様にご案内申し上げます。オーシャンスタジアム出口はスタートしたプールガラスフェンスにスタート上中央の階段、スタート上プール向かい右側のロッキースタジアムへの連絡通路がございます。ぜひご利用ください。重ねてお客様にお願い申し上げます。各パフォーマンス会場においてお荷物のみを置いてのお席の確保は一切ご遠慮いただいておりますので、ご協力をお願い申し上げます。繰り返しお客様にお願い申し上げます。各パフォーマンス会場においてお荷物のみを置いてのお席の確保は一切ご遠慮いただいておりますので、ご協力をお願い申し上げます。「